内容でした。そうですね、今日はストレートでね、はい、右バッターのインサイド、まあ、シュート攻めといいますかね、速い球でいつもよりは、まさに技あり、本当に技ありの一本でしょうね。インサイド難しい球ですよね。それをつけて右中間に持ってきました。いただきましたようにバーフィールドのセンターバックスクリーン右に飛び込んだ14号ソロホームランで2対1です。ゲームの方がもし高いバウンド、桑田取って一塁送ります。一塁は原です。一塁アウト。さあこの自打球を当てた影響がピッチングに出なければいいんです。初球攻撃サードゴロ、サードは今日岡崎です。原に送りました。速い球で、攻めてますね。それは今日は本当に気持ちがね、乗ってると思いますよ。打たれた桑田としてもしょうがないですね。まあしょうがないという、しかないですね。このボールです。また右中間に持っていきました。もうお見事と言いようがない落ち合い。試合のテンポが非常に速い。ポンポンポンと来ました。インサイド打ち上げました。村田キャッチャーフライ。さあ桑田について鎌田、ピッチャーの足元を取った桑田、一塁に送ります。今日はブルペンと同じように調子がいいで、ね、何よりも自信を持って投げればそう打たれるピッチャーじゃないんだからというふうに、まあ、中日ヤクルトを追う体制は整いませんよね。このシュートです。久しぶりにファーストミットを持ちました原、取れません。フルカウント。これはスタンドに入りますまでありますよね。今日は意識してシュート投げてると思いますね。三遊間サード岡崎カット、一塁の原に送り。桑田が点を捉えたのは4回の表だけです。しかしあの時は、まあ、バッターは10割やりません。10回打って7回失敗するというのがですね、常ですから。そうですね、甘い球になってきませんか。今日のピッチング、今までのピッチングを見てますとね、はい、ほらもうこれ今日はもうこのようなピッチングすれば合格ですね。合格点という桑田です。さあそして問題はこの今バッターボックスに入っている今中をどう、今中に対して3本4本とねヒットを連ねるというのはなかなか難しいかもしれない。ですからそれでどうやって工夫するか、これはちょっと後半見たいです。大きなカーブ決まって、本当に後ろの手広という気持ちで投げてると思いますね。それがいい結果出てるんじゃないですかね。いい当たり、ライトへ、バンフィールド、グーッとバック、グーッとバック、どうか、抜かれた、頭の上、ワンバウンド、さあ、打った、谷川、二塁へ向かう、強肩バンフィールド、及ばず、ツーベース、ね、むしろ右バッターの方がね、インサイドの落合の打ったようにね、はい、少し開いて、こう、つけて、セカンド方面には打つ、ヒットを打つのは難しいですけどもね、ランナーを進めるよ、また苦しい、ワン、ツー、ホーム体勢。詰まった、ピッチャー抜かれた、ショートゴロ、川井取って三塁ランナー突っ込めない、一塁送りました。別に故障でもなければ私はこのまま行くと思いますけどね。さあ彦の勝負、カーブでピッチャーの左ショートゴロ、川井軽く